ッドフォースアルファユナイテッドプラネットフリーダムフォースが誇るエンジニアや研究者たちが作り上げた新しい機敏な戦艦ビジットフォースアルファは実質的には無限のエネルギー源となるコアテクノロジーという画期的な技術によって作られました。星間飛行と宇宙での戦闘に備えるために UPFF の最新兵器を搭載しています。私の名前はサイ。あなたをサポートするためにデザインされた AI です。私のことは信用してくださいね。今日からあなたが船長としてこの船の指揮を取ります。船内へようこそ。基本操作の説明をしましょうか。では始めましょう。ビジットフォースアルファを指定されている場所まで動かしてください。お見事。この船の特性がどれだけ良いものなのかすぐに分かるようになりますよ。ではメイン装備を使って標的を射撃してください。とてもいいですよ。見ての通りこの船のメイン装備はとても効果的です。さてエネルギーオーブに気づきましたか。倒した敵はエネルギーオーブを落とします。集めるには船をエネルギーオーブに近づけてください。いいですね。気づいたと思いますがオーブを集めるとエネルギーが溜まります。オーブを引き寄せるという機能を使ってオーブを船に引き寄せることもできます。ではオーブを引き寄せる機能を使って早速エネルギーオーブをもっと集めましょう。完璧です。注意点ですがオーブを引き寄せている間は船に少し減速します。しかしその分エネルギーが溜まります。次に溜まったエネルギーを使って武器をチャージし強力な爆破を放ちましょう。素晴らしいです。強い敵もこうやって倒せますよ。しかしエネルギーバーの減り具合にも気をつけてくださいね。武器カプセルを使ってメイン装備とサイド装備を変えることもできます。ではカプセルを一つずつ集めてください。ホーミングミサイル、近くの敵を狙い撃ちします。スプレッドショット、複数の方向に拡散する弾を撃ちます。サイド装備は強化することができますがメイン装備は武器の種類を変えれるだけです。これらのフォースの破片を集めてメイン装備の火力を上げてください。いいですね。見ての通り各フォースの破片は追加攻撃もでき一度に4つまで使うことができます。次はフォースの破片を船の後方に持ってきてください。とてもいいですね。こうすることで後ろにいる敵も狙うこともできます。ではフォースの破片を船の前方に戻してください。完璧です。このようにフォースの破片を動かすことで攻撃のダメージをあなたの好きなように調整できます。では最後のレッスンを始めましょう。エネルギーを十分に貯めブレッドブレードを使って敵の攻撃から身を守ってください。以上です。この機能はエネルギーを多く消費しますがこの技を使えば窮地に追い込まれても対応できます。これでトレーニングは完了です。お付き合いありがとうございます。では頑張ってください。
そ船長、リジットフォースアルファはいつでも出れます。今回のミッション内容はこちらになります。ベルムス研究所が攻撃を受けているという遭難信号が UPFF に入りました。この研究所では数々の画期的な研究が行われています。そしてここの研究者こそがコアプログラムを開発しました。リジットフォースアルファと同じ技術システムを使用しています。この研究の莫大なポテンシャルを考えると、何としてでも守らなければなりません。こちらのルートですと、小惑星攻撃が行われている宇宙植民地アルファを通ることになります。そこは激戦区だと報告されています。戦闘準備をしておきましょう。ミッション開始。小惑星工業地内の宇宙植民地アルファに接近中。普段この辺りでは研究用の貴重な鉱物が採掘されていますが、現在は軍事行動が実施されています。まもなく敵と衝突します。レーダーに敵を確認。発信源は人工防衛衛星 DS7353 です。スキャンが敵の重装備を確認しました。戦闘態勢に入ります。
ニス研究所に接近中。この太陽系で新しいエネルギー源や武器システムの研究と開発を行っている最も大きい施設です。緊急信号はもともとこの施設の中から発信されました。準備 OK です。ターゲット接近中。待ってください。フォアプラズモイドです。なぜここに？直ちに対処することをお勧めします。致命傷です。プラズモイドも逃げました。追撃開始。警告、人工生命体を確認しました。コードネーム、プロジェクトベヒーモス。生命体から強いコア DNA 反応があります。スキャンによると新たな寄生物がいるとのことです。敵からの攻撃に備えてください。
現状分析、ベルミス研究所内での敵の動きはありません。コアプラズモイドの異常な行動は謎のウイルスの感染によるものかもしれません。もう少し情報を集める必要があります。新しいデータを受信中、テラの表面でコアの動きが検出されました。標的が3カ所検出されました。座標を確認中。標的1、バルゴス。テラの赤道に近い敵の乾いた砂漠地帯です。地下にある無数の洞窟の一つの中から信号を確認。標的2、クリオ。テラの北極地方中心部にあり、貴重な資源が採掘される警戒厳重な工業地帯です。ターゲットは地下を猛スピードで移動中。標的3、アイスタス。太陽系で最も大きい工場の一つです。ターゲットは武器生産工場の中とみられます。推薦する処置はこうです。3つのエリア全てを調べ、信号の発信源に対処をしてください。テラの表面に接近中。バルゴスの不毛の砂漠では、灼熱の太陽の下、生物は生き続けています。深く埋まった耐水層と突然変異源により、独自の植物や動物たちが生存しています。では、準備してください。
警告、ボトゴレ型の変異生物を確認。コアプラズモイド DNA による深刻なオスが確認されています。駆除を開始してください。行きます。気をつけてください。深い表層の底には貴重な資源が多くあります。私たちの次の目的地はオメガ基地の下です。ターゲットは猛スピードで移動中。さあ急ぎましょう。まもなく敵と衝突します。
警告、前方に装甲のモグラ型ドリルロボットを確認。重度のコア汚染が確認されています。ターゲットは猛スピードで移動中。警告、前方に敵を確認。火山活動が頻繁にありながらも、アエスタスは太陽系で最も大きい工場に成長しました。独特の環境だからこそ、様々な金属製品を製造することができます。まもなく敵と衝突します。敵は重装備のブレード級の警備船です。アエスタスの施設を守っているようです。気をつけてください。待ち伏せです。ブレード船が追撃モードに入りました。こちらも全力推進に入ります。障害物に要注意。急ぎましょう。時間がないです。再始動です。
ください。敵は重装備のグレード級の警備船です。アイスタスの施設を守っているようです。船がダメージを受けました。待ち伏せです。グレード船が追撃モードに入りました。こちらも全力推進に入ります。障害物に要注意。まだ諦めてはダメです。やりましょう。
衝突しました。察知、ブレード警備船が上から攻撃しています。気をつけてください。船がダメージを受けました。まだまだできますよ。了解です。敵に発見されました。ターゲットをスキャン中。敵は重装備のブレード級の警備船です。アエスタスの施設を守っているようです。待ち伏せです。ブレード船が追撃モードに入りました。こちらも全力推進に入ります。障害物に要注意。気をつけてください。察知、ブレード警備船が上から攻撃しています。気をつけてください。
壊しました。敵の攻撃を回避してください。船が破壊されました。しています。直ちに追撃を開始してください。要注意、ブレード級の警備船を発見しました。重度のコア汚染が確認されています。この船がターゲットです。直ちに対処してください。まもなく敵と衝突します。気をつけてください。全ターゲットの破壊に成功しました。しかし、まだ強いコア活動が確認されています。座標確認中。船長、見てください。テラの外側の軌道にコアが見えます。最後の一撃のためにそこに集まっている模様です。放射線量が高いため、周りの状況をこれ以上把握することができません。時間がありません。今すぐ行動を取らないといけません。コアの巣箱に接近中です。多くの敵がいることが予測されます。現在これ以上の情報は入ってきていません。船長、気をつけてください。準備してください。慎重に。
目的地に到着しました。とてつもない放射線量をレーダーでキャッチしています。正確なターゲットは特定できていません。細心の注意を払って進んでください。敵からの攻撃に備えてください。前方にコアプラズモイドを確認。絶対逃してはいけません。破壊開始。コアプラズモイドが攻撃のエネルギーを吸収しています。倒す方法はたった一つです。コアを自らのエネルギーでオーバーロードさせましょう。船長、コアを破壊してください。了解です。気をつけてください。赤警報です。前方にコアプラズモイドを確認。絶対逃してはいけません。破壊開始。慎重に。船がダメージを受けました。コアプラズモイドが攻撃のエネルギーを吸収しています。倒す方法はたった一つです。コアを自らのエネルギーでオーバーロードさせましょう。船長、コアを破壊してください。ミッション失敗です。